の冒頭にみんなで私たちの安倍晋三元内閣総理大臣に黙祷をお願いできますでしょうか。では申し訳ないですが、私から声掛けをいたします。皆さんの健康と安全考えてちょっと短めにはいたします。では黙祷を。黙祷をお直りください。皆さん、安倍晋三元総理の御霊とともに皆さんに深くお礼を申し上げます。ありがとうございました。この最後の演説で何を語るかということを18日間考えながら全国、北海道から九州まで回ってまいりました。参議院の全国比例に立候補している青山繁晴です。18日間考えてきたことは、昨日の安倍さんの暗殺で中身を変えて、あの日を受けて、昨日の悲劇を受けて、私たちが今何を考えるべきかをお話したいと思います。まず最初に、ここに集まった方々は6年前と同じくどこかの組織に動員されたり、大きな会社に動員されたりの人が一人もいなくて、みんな自立した自らの銃の意思で来てくださったこと、これがまず大阪と日本を変えます。今までと同じ業界団体や過去には成功した大会社から人を集められ、しかもみんなの知らないところで票が取りまとめられる、こういう選挙を続けていけば、日本は例えば資源産業のように過去の日本にはできなかったはずの産業作ることができるのに見逃してしまって、いつまでも同じ産業だから給料が上がらない、そのことを打倒するためには、まず選挙を変えて今までのしがらみに負けない、本物の自由な国会議員を国会に送ってください。皆さん、今から6年前、西暦2016年の1月4日、私のところに安倍当時の総理大臣のお使いとして世耕弘成官房副長官がお見えになりました。そして安倍さんからの伝言として、長年選挙を断ってきた青山さんは今回こそ出るべきだと、憲法9条を変えるために自由民主党が参議院で単独過半数取るためにあなたはやるべきだと言われて、僕はその話に納得しつつも、今までの人生の方が世の中を動かせるんじゃないかと思って、1月2月3月4月5月6月とお断りをして、そして6年前の6月、今回と同じ6月22日の公示日が迫ってきた時に、公示まであと数日という時に、安倍晋三当時の内閣総理大臣から電話をいただきました。その電話で安倍さんがおっしゃったことをすごく縮めて言うと、3つおっしゃったんです。青山さんが、あんたが国会に行けばまず外務省が変わるな、
これは拉致被害者を取り返せないような日本から脱出することと、中国、韓国、アメリカにもロシアにも言うべきを全部言える外交に変えなきゃいけないという意味でありました。皆さん、これこそが当時の安倍晋三内閣総理大臣の真髄です。なぜかというと、時の総理です。時の総理が一民間人だった私に外務省を変えてくれとおっしゃるというのは前代未聞。今までの日本の政治では、同じ政治ではできないから、新しいことを俺の次にやれと、総理になれって意味じゃないですよ。そこまでは言わへんわ。そうではなくて、安倍晋三さんもお父様が外務大臣幹事長、おじいさんが総理大臣、どうしても古い尻尾も人間としてむしろまともだから引きずらざるを得ない。青山さん、あんたと長い付き合いだけど、あんたは引きずるものがない。じゃあまずは最初の6年しっかり土台を作って仲間を増やしていけということであったと、昨日の事件を受けても余計に今胸に迫っています。僕は正直言いますと、6年前の6月に安倍さんから携帯に電話をもらって、いきなりあんたが国会に来ると外務省が変わるなと言われて、今言いました通り、現職の総理が盗聴されている恐れも強い電話で今の外務省を批判するというのは、なんという凄みのある人かと思って、正直自分のことはもう忘れて安倍さんの声に聞き入っていました。そしたら安倍さんは、あの人らしくごく淡々とあっさりと、それからもう一つ、経済産業省も変わるなって言われたんですよ。これは日本の海が抱擁している、抱えている地盤資源、凍った天然ガスのメタンハイドレート、さらにそれが柱になって立ち上がっていて、海底掘らなくてもその立ち上がった柱の膜の、いや途中に膜を置くだけで天然ガスが取れるメタンプルーム、そしてスマホの原材料の一つレアアース、ハイテクの技術を支配するコバルト、マンガン、そして金銀銅、全部海の中に日本は最も世界で多く持っています。安倍晋三さんとお互い若い頃から、僕と安倍さんはほぼ同年配で長いお付き合いを、しかも議論ばっかりして過ごしてきました。安倍さんは日本の海にどんな海洋資源があることあるかを総理としてもよくご存知だった。でもその安倍さんも安倍派を代表し、古い政治も引きずりだったから、経済産業省の反対を打ち破ることができなくて、地盤資源がそのままになってる、地盤資源を使わずに高い海外の資源を入れて、その高い値段、そこから取れる大きな利益に一部の業界と一部の会社と自由民主党の腐った部分と、そして天下り官僚が群がっている、その現実を安倍さんの自宅の渋谷の家で何度も話し合いました。安倍さんは力を尽くして突破しようとしたけれども、6年前からしっかり現実を見ておられた。これはどこかで今までのことを引きずらない新しい政治が始まらないと、経産省が変わって地盤資源を割ることにならないと、それは思われていたから6年前に
青山さん国会出たら経産省が変わるなとおっしゃったんです。そしてまずこの2つのことから言いますと、6年間に何ができたか。一つは中国や韓国に好きなようにこの大阪の土地も買われ奪われ、北海道の水源地も奪われ、自衛隊の基地の周りの国土も奪われ、自由民主党は何度法律案を作ろうとしても途中で持ってた。不詳私は議員になってから中国と仲良くするべきだという考え方の公明党や自由民主党の親中派とも粘り強く話し合って、高市早苗さんとか新藤義孝さんという前の人の努力も生かして、そして新しく作った議員集団、日本の尊厳とご景気を守る会、どこの業界とも癒着しない、お金一円も動かない、国会議員が得をしない、国会議員というのは人のために死ぬことである、それだけを掲げる新しい議員集団、略称守る会、一度も勧誘活動していないのに、今3人で始まった守る会が自由民主党の現職の国会議員74人を要するようになりました。その力があってとうとう自由民主党は初めて今年の国会で中国韓国がこれ以上大事な土地を買いにくくする初めての法律を成立させました。問題はこの先です。今は自衛隊基地の周りや離島離れた島、そこに中国が手を出している。それをまず止めることから始めました。ということはこの参議院選挙の後に臨時国会があり、来年の通常国会がある。もうそこで改正をやらなきゃいけない。こういう難波のようなにぎわっている商用地を守り、北海道の水源地を守り、長野の森林を守り、日本の水を守り、どこの土地も守り、できるように守る会と私の力でみんなを一緒にしてこの法律を改正していって、中国は日本の国土を奪うことを止めさせる。それがもう始まっているんです。だから安倍総理がおっしゃった青山さん国会に行け、行ったら外務省が変わる、これは実は始まってて、外務省の偉い人が私のところへ来て、例えば守る会は中国が土地を買いにくくした、さらに習近平国家主席がウイグル人、チベット人、南モンゴル人を殺害して香港を弾圧した手で日本に国賓でやってきて、天皇陛下と握手なさることを守る会が中心になって止めました。これは安倍さんご自身が中国の人々に物を売るために一旦決めたことでした。僕は安倍さんと電話だけじゃなくてお会いして目を見て、もしも日本が習近平国家主席を国賓で呼ぶと中国の行っているプーチン大統領と変わらない、人々を傷つけることを日本が認めることになるから、これを阻止しますと安倍さんに言ったら、安倍さんは青山さんの思う通りにやれと、日中で決まったことを覆すのはでも無理だと思うよと言われた。その真意は、青山さん、あなたのお手並み拝見、本当に国家間で決まったことまで青山さんのやり方で覆せるかどうか、俺は公平に見るよという意味でありました。そして
守る会が住民を動かして党として外交部会として反対決議を実は決議したので、習近平さんは今来ることができません。しかし皆さん、油断してはいけない。私が本来の希望だった一期六年で辞めていたり、あるいはこの選挙で落ちたりして、僕個人のことを言ってんじゃなくて、守る会が代表を失うと、次に代表になる人は僕と違って献金受け取ってる、パーティー開いてる、支持団体ある、講演会も作ってる、みんなそうです。不詳ながら私一人は6年間政治献金1円も受け取らなかった。パーティー一度も開かなかった。支持団体は一切作ってない。みんなの知らない癒着はない。講演会もない。講演会長もいない。地元も作らない。自分の地元に利益引っ張らない。あるのはあなたとの結びつきだけです。あなたとの利害関係がない結びつきだけです。これを一番支持してくれて密かに喜んでくれてたのが安倍晋三内閣総理大臣でした。皆さん、たまたまではありますが、昨日の朝7月8日金曜日の午前8時50分に、私は羽田空港から全日空の飛行機に乗った。そして座席についてパソコンで仕事してたら、誰かが僕のこちらの肩を、左肩をすごい強く叩いた。強く叩かれて痛かったんじゃなくて、よっぽど親しい人でないとそんな叩き方しない、親愛の情がこもってる叩き方で、僕が顔を上げたら、そこに安倍さんが長身をかがめて僕の顔の前に顔を出して、そしてお疲れと言ってくれたんですよ。私は安倍さんが席に着いたのを見て、他の乗客に迷惑にならないように安倍さんに静かに近づいて、総理もお疲れ様ですと。そしたらいつもの安倍さんらしくにっこりと微笑んでくださった。そして飛行機が着いたら、元総理ですから最初に案内されてお立ちになる。その時に後ろ振り向いて私の顔をご覧になったので、私は何か話があると思ってドアが開くまでの間、飛行機の隅で安倍さんと話したら、安倍さんはまず奈良に行って油断を引き締めてしっかり固めてくるんだとおっしゃった。それを聞いた僕は、奈良でいつも僕も演説してる大和西大寺駅の駅前だろうなと思いました。そしてその後安倍さんと一緒に歩いたら、 SP 警護の人に迷惑になるから、いつものように安倍晋三元内閣総理大臣の背中を見送った。皆さん、安倍さんの背中ってテレビでも何度も見たことあるでしょう。全然選ぶらない。いつもスカッとしてて、ひょうひょうとしてて、そしてスタスタスタと歩いていく。その背中を見送って、病気で2回辞任した安倍さんだけど気合が入ってて十分大丈夫だと、僕はそういう気持ちで見送った。まさかあの背中が見納めになるとは思わなかった。その後伊丹空港で二手に分かれて、私は宝塚に行き、安倍さんはその奈良に行き、そして宝塚でこのように集まってくださった皆さん、ただの一人も動員がいない11時で集まった皆さんに話をしている時に、秘書さんからスマホを見せられて安倍さんが銃撃されたというのを見ました。その時に
心肺停止と書いてあった。それでも僕は戦争や事件記者の経験から、心臓が止まって呼吸してない人でも病院の治療によってはよみがえった人があります。だから聴衆の、昨日の宝塚の聴衆の方々に、安倍さんきっと戻ってくるとお話をしてたら、皆さん以下は実際に起こったことをそのまま言います。おかしなことを言うと思ってもどうぞそれを受け入れます。でもあったことをそのまま言います。私が安倍さんは必ず戻ってくるということを聴衆の話してたら、背中に人の気配が起きて、それだけじゃなくて背格好が、1時間半前に別れたばっかりの安倍さんとそっくりで、しかも僕の体に入ってきた、明らかに僕の体内に入った。その時僕は、ああもうダメだ、別れを告げに来られたんだと思いました。思いましたが、自分を励まして、安倍さん戻ってくると言ってたら、こっちに回られて、僕は思わず聴衆から目を外して右側見たら、あくまで気配ですが、にっこり笑われた。そして次の瞬間にものすごいスピードで右斜め上に飛んでいかれた。僕はもう皆さんに判断任せますが、私は意外にも思った。安倍総理の長い長い政治生活で別れを告げなきゃいけない人はたくさんいるでしょう。しかし、なぜひょっとしたら僕のところに最初に来られて、そしてもう自由な世界へ、子供の頃から潰瘍性大腸炎で苦しんだ本当の安倍さん、人に不平言ったことは一回もない、学校の授業中にトイレに行く、体育の授業中にトイレに行く、神戸製鋼に入っても会議中にトイレに行く、でも苦しいとも一言も言わずに病気と闘ったので、拉致被害者のご両親や被害者本人の痛みが分かる人になった。お坊ちゃんを乗り越えられた。でも安倍さんの生涯は、67年の生涯は見かけよりずっと苦しかったです。最初の政権は投げ出さざるを得ず、次の政権、経験生かして頑張ったけれど、中小誹謗に直面して、安倍さんことが日本の平和と安全保障の基礎を作ったことは、なかなか言ってもらえない。それでも一言の不満をおっしゃったこともない。実は、このロシアの問題が起きて、そして中国がやがて台湾を取りに来たときに、日本を抑えに来る。その時に安倍さんがヒトラーになぞらえられたり、安倍政治うるすまじと中傷されても貫いて作った平和安全法制、それがどれほどみんなを守ってくれるか、あの時僕も心配をし、そして例えば官房副長官の中に、この法案早すぎる、反対ですと言った方も実はいらっしゃいました。その時安倍さんとお会いしたら、当時民間人の僕ですが、総理官邸の執務室で一対一でお会いした時に、あの温厚な安倍さんが目を見開いておっしゃった。公明党が反対してもこれをやるんだと。俺は、僕にはタメ口で喋る人でしたから、俺はこのために再登板したんだよと、これだけはやっていかないと、いずれ中国やロシアの餌食に日本がなろうとするときに守れないから、俺はこれだけは貫くんだとおっしゃって、とうとうそれを成立させて、日米関係も対等に近づき、守ってもらうだけじゃなくて、こちらのやるべきことをやる、その日本になったから、皆さん今土台ができてるんです。その上で、安倍さんが
どうかは分かりませんが、維新の方は間もなく終わります、はい、松井さんはまだ来てない？来たら教えてください。約束は守る。いいですか？ちょっと待って、ね、最後まで私たちと一緒にやりましょう。安倍さんが本当に安倍さんであったのか分かりません。僕の横に来て、後ろに来て、横に来て去っていったのが安倍さんか分からないけど、でも僕の本心言うと、私に何も悔いはないという気配がすごく伝わってきた。あの苦しい病気からもやっと自由になって、自由な魂になってみんなと一緒にいられる、その安倍晋三さんを、すいません、僕の気持ちとしてははっきり昨日感じたんですよ。その安倍晋三さんが築いた土台、良いことも消費増税を含めて悪いこともみんな合わせてこの次の6年で必ず乗り越えていけるように、私はあえて2期目も出馬してみんなのために、お金はいらぬ、地位はいらぬ、名誉もいらぬ、命もいらない、ただみんなとだけ一緒にやります。みんなありがとう、ありがとう、ありがとう、ありがとうございました。みんなの中に入っていきます。皆さん、ちょっと静かに聞いてくれます？これは僕の言い方ですけど、無駄な争いしないんで、ここではマイク置きますが、ちょっと向こうに南海大阪球場があったあったりあるでしょ。6年前もあそこでね、マイク使うと話したんですよ。もしも一緒に行ける人がいたら、通行の邪魔しないようにですけど、あそこに一緒に移動して、そこで少し8時まではお話してきますから、お話しませんか。じゃあ行きましょう。ご紹介をご紹介して、ありがとうございます。ありがとうございました。横山一之です。今日はですね、この後、大阪市都会の広報店でございます。松崎俊と高木香織2名、まもなく参りまして、皆様に最後のご来場を。Thank you.
にちは。ごめんね。大丈夫ですか？ありがとうございます。大丈夫です。だいぶ日焼けしましたね。ありがとうございます。ナンバー中に行ったら向こうだと思うな。じゃあここでやりましょう。ここで。上がれますよ。まだ病院と今大阪公立大学で仕事してます。そうなの、はいはい、最終日元気そうで、はい、ありがとう。近代生、もっと近代超高生、はい、素晴らしい。多分奥の方へ行ければ座っていいかな。もちろんそう。後ろの人をよく見えるように前の方どうぞ。はい、どうぞどうぞ。あ、すみません。この中に入ってください。こっち側から回る。みんなごめんね、すごいですね。すいません。3人来たんですよ。はい、はい。おひくろおじさんがね、あれしまってしまった。はい、はい。ごめんなさいね。なくなるんですね、これ。はい、ごめんなさい。ありがとうございます。この方にお願いします。歩道には出ないでお願いします。Thank you.
はい、ありがとうね。今の宣伝はもう動かなきゃいけないので、ちょっとお話をしました。皆さん、ここもマスク外してよろしいですか。はい、はい、ありがとうございます。まず僕の本音を言うと、さっきの南海駅前でね、あれだけたくさんの人が集まってくれて、まあ、本当に本音で言うと安倍さんも喜んでるというのをはっきり感じます。さっきみたいな大きな場所じゃないから、余計ご正直身近に話せて、この18日間ね、できるだけこうしてたんですよ。北海道行っても、東京行っても、大阪に戻ってきても、こうやってみんなの目を見て話すのを一番大事にしてきました。当初から警察からは、安倍さんと青山さんが狙われてるのでという話が非公式にあって、いや、うん、むしろ通れるんだったら通れでしょ。はい、もう最後はこれでやりたいと思います。いいですか。いい、要は非公式の話ですけど、襲撃の恐れがあるのは安倍さんと青山さんだという話があって、で僕は安倍さんにいろいろ申し上げましたが、自分のことは守ってないです。で当然東京からはこうやって車座みたいなのが一番危ないと言われていたんですが、僕の考えはもうその時と違ってて、まあ、本当は昨日のような演説の仕方が一番危ないですので、もうそのことは詳しく言いませんが、ちょっと思い出話になるのは良くないと思うけど、向こうの人も聞こえます。はい、ありがとう。よかったら降りてきて。はい、この大集団の後ろの方は聞こえてます。大丈夫ですか。はい、もし聞こえにくい人だったら、ちょっと僕の周りにまだ余地があるんで来てくださいね。で、やっぱり考えれば、安倍晋三さんという、まあ、当時の青年と若い記者だった僕は出会った時から、この日本をどういうふうに変えていくかっていう話し合いと、いい意味のぶつかり合いはあったなと思うんですよ。というのはですね、車座だから、こうなんていうか、この叫ぶような話じゃなくて言うとね、まず僕は記者時代に、まだ総理番記者って言いまして、政治部の1年生の頃に総裁選があったんですよね。安倍晋太郎さん、安倍晋三さんのお父様、それから竹下総理と、いや、総理になる前の竹下さんと、宮沢さんの争いがあって、その時に、まあ、政治部長から言われて総理番外れて安倍晋太郎さんの担当になったんですよね。そしてびっくりしたのが、まあ、僕の今の生き方につながるんですが、裏で何定着してるんだと思ったんですよ。もう政治記者はみんな安倍晋太郎さんの取り巻きで、しかも取材が間違ってて、晋太郎さんは総理になれないのになると思い込んでて、総理になった暁にはもっと仲良くしてほしいということで、もうベタベタな付き合いなんですよ。その中に若き日のもう本当にほっそりしてた安倍晋三さんがいて、そして晋三さんに対してもとりかけの記者がお世辞言ったりベタベタしたりしてるのを見て、僕は一切それしなかったです。で今でも記憶があるのは、晋三さんが時々不思議そうに僕を見たんです。で僕は大丈夫かな、若い時にこうやって取り巻かれたりするのは良くないって言ったんです。それ安倍晋三さんが覚えてるはずないと思ったけど、本当はこういう生き方があるのかというのを、あの安倍岸家っていう政治家一族で育ってベタベタしてくる政治記者しか見てなかった晋三さんにとっては、おそらく新鮮なことだったのを今にして思えば、今に至る二人の違う生き方がそこで声援しながらできていたと思うんですよね。だからそこから長い年月が経て、どうしました？膝が痛くなければちょっとかがんでもらえますか。はい、
ああやって撮ってくださってるのもみんなで共有できるんで、地道な努力なんで大丈夫ですか。これね、やれるのは、まあ、8時までなんで、まあ、最後だと思って、はい、ちょっと しんどい人はでも手を挙げてここから外れてくださいね。話を元に戻すとですね、さっき言わなかったこと、今まであまり言わなかったことを含めて申しますと、その6年前に、6年前の2016年の1月4日から安倍総理の使者として世耕さんが来た時から、実は単純にたくさん票を取って貢献してくれっていう話はなかったっていうのは僕ははっきり感じたんですよ。つまり思ったまま言うと、自分たちを乗り越えていけという気配がありました。その一つの証拠は、僕が何も組織に頼まない選挙をやって、ポスターも最初の1枚以外作らないような選挙をやって、48万1890票取って、周りの普通の政治家たちは、まあ、僕政治記者でしたから、たくさん知ってますよね。みんなもうすごいすごいって言うだけだったんですよ。その中で、世耕弘成官房副長官だけは電話してこられて、おめでとうのこの字も言わずに、郵便局にだけは買ってほしかったんだよって言ったんです。僕はこの時の世耕さんの口を忘れないんですけど、要するに飾りも何もなく遠慮なく言っててね、僕は48万票で郵便局の支援を受けた人が52万票か4万票かそれぐらいで1位で、僕は2位だったんですよ。それでも周りは郵便局の人はまあしょうがないと、どうせああいう票持ってんだから何もなく48万取ったのは実質1位だということを周りの人が言ってたのに、安倍さんの使いの世耕さんだけは郵便局には勝ってほしかった。つまりは、あ、こういうことかと僕ある意味納得したのはね、選挙の前に僕に言ってきたのはこれなんだな。つまり今までのかつてうまくいったところの団体に抱えられて選挙やってたら、その範囲内の政治家しか出てこない。それだと日本はいずれ衰えていくと。 前と同じことをやってて、イギリスもアメリカもドイツもフランスもそれなりに新しいことをやってるのに、日本だけ変わらないとダメだということを安倍さんと世耕さんが話し合って、それで人を探して白羽の矢を立てたのが僕だったんだなっていうのが、まあ、世耕さんのその一言で僕にはすごく伝わったんですよ。これね、お金のない人の典型でというか僕らだけだと思いますけど、電池代もあまりないので電池が切れちゃう。これほんまの話やで、ね、それで選挙やってるんですよね。そういう話を元に戻すとですね、その安倍さんは世耕さんからその話があっておめでとう言ってもらえなくて、それが逆に僕らとても嬉しくて、安倍さんに会いに行ってじっくり話をしたら、要は安倍晋三っていう人はやっぱり病気で苦しんだこと、それから無理に高学歴にせずに、政経大学って関西ではほとんど知られてないでしょうか、大学の名前より自分が本当に何を勉強するかだという考えを持ってる人だったんで、そういう晋三さんの、つまり見かけのあのお坊ちゃんっぽいね、走り、話し方もなんとなく坊ちゃん風の、それと全然違うところを持ってて、芯が強いといえばそうだけど、いやでも途中まで芯全然強くなかったですよ。もっと言うと純なところがあって、それから冷静に見てるところがあって、安倍一族とか岸一族で政治回してるじゃダメだと、で自分の宿命としてやらざるを得ないし、やった以上は今までのやり方に従って政権を仲間させなきゃいけないけど、本当は政権仲間させる選挙じゃなくて、
あっという間に滅んでもいいから突破口を開くような人が必要だってことを結構長いこと考えてて、しかも第一次安倍政権の大失敗があったから、要は自由民主党の中の腐った部分、親中派、親韓派、さらに親北朝鮮派まで一人でやってる人が、まあ、名前出して申し訳ないけど野中ひろむさんとか、ね、亡くなったから言うんじゃなくて、僕はご本人にも何度も言いました。僕は京都支局の記者の時に野中さんが京都府の副知事だったんで、昔から議論してますから、それもはっきり申し上げましたが、安倍さんが知事政権の崩壊で感じたのは、結局こういう力に勝てないと、ね、で第二次政権を作って少し前に出してみせるけど、でも最後はどっかで大きなひっくり返しがないと日本は結局前に行けないんだということを知ってる人ですよ。だから6年前の僕への電話で、青山さんが国会に来たら、つまり横からアンカーに出たりテレビタックル喋ってるんじゃなくて、で僕は本当は海の調査にしても実務家でしたけども、それも気になった方がもっと国家予算つけてっていうか借金だけでやってたわけですから、それ知ってるから国会の中に入って、自分にはついにできないこと、それをやれという趣旨だった。だから現役の総理がさっき盗聴されてるって言いましたが、されてるんですよ、総理の電話っていうのは。こんなも世界中そうです。大統領は首相が自由に電話できる先進国なんかないです。全部ウォッチマークされてます。だからそれを承知で安倍さんは現役の総理として民間人の僕に、今の外務省ではダメ、だからあんたが帰ろう、今の経済産業省ではダメ、だからあんたが帰ろう、今の自民党じゃダメ、だからあんたが帰ろう、その3点をおっしゃったんで、僕を引き出すための戦術でも何て言いますかね、作戦でもなかった、安倍さんの本音だったと思います。僕は長いこと記者をやり、18年9ヶ月記者をやって、事件記者、経済記者、政治部やって、その後民間専門家になって戦争に丸腰で3回行き、人間の極限も見てきました。だからあえて言うと、いわば説得するために話してるのか、作戦として話してるのか、本当にそれを願うから話してるのかの違いは分かります。6年前の安倍さんの電話はあの人らしいすごく淡白なあっさりした言い方でしたが、その中に込められたものはすごく大きかった。だから僕は自分でも気がつかないうちに6年の歩みの中で外務省を変える、経産省を変える、自由民主党を変える、しかもこれ全部真髄をついてるのは、日本の歪んだ原因は戦争に一回負けただけで勝った相手の言うことを聞かなきゃいけないと思い込み、これはアメリカです。そしていわばそれと同じことを考えちゃって、戦争してもいない韓国にも向こうが戦争に勝ったと言ったら言うことを聞かなきゃいけない、ね、これが全ての歪みの原因だと。だから外務省を変えなきゃいけないけど自分にはできないんだ、総理大臣やってても長期政権でも結局できないんだ、今までの仕組み壊さないからと、ね、それが次に経産省の話になったのは、僕はメタンハイドレートをやってきたことを知ってるからだけではなくて、結局日本の弱さの根幹は自前の資源がないんで、今回も電気足りなくなったら国民に岸田総理を押し付けて節電ポイントが2000円って言ったでしょ、これマイクを止めてるのは北朝鮮じゃなくて岸田さんかな。はい、あ、また戻りました。でも電池が弱ってるからちょっと待ってね。
もうええで。みんなごめんね。はい。なんていうかね、組織の支援がない。貧乏選挙の快感を味わってください。でさっきの話戻りますかね、安倍さんが言った3点っていうのは、こう例えば財務省が入ってないでしょ、ね、それとか例えば総理官邸の在り方とか、それから安倍さんが言った中に防衛省も入ってないですよね。それは安倍さんは、僕は例えば安全保障の専門家でもあるってことはよく知ってる。でもあえてあの時間の制限がない点は、まあ総理ですからその後予定があって、そういう意味ではあったかもしれないけど、でも後で聞いたら、あの時間総理は無理に時間空けた、だからしばらく空いてましたってことだったんですよ。だから電話の中であえて外務省と経済産業省と自民党を挙げたっていうのは、安倍さんは日本を変えるには意外にも財務省とかよりもこっちの方が本ちゃんだと、本当だと見抜いていたところがあって、人間は一人で生きられない、まあ、皆さんにしても僕にしても必ず誰かとこう付き合いがあり、物の売り買いがありやってるでしょ。ということは国も同じなんですよ。国も人間の集まりなんで、他の国との付き合いなしにやっていけない。だから一瞬余談言うと、プーチンさんは終わりです、ね、みんなの信用を失って生きていくことはできないんですよ。逆に言うと習近平さんはそれを今巧みに見て教訓を抜き取ってるわけですけど、何を言ってるかというと、外交ということはむしろ忘れてほしいんですよ、ね、外交っていうとなんか高級な違う世界の話で、例えば大阪の心斎橋の商売とちゃうで、違わへんねん。しかもこれだけ交通と通信があったとすると、外国との付き合い間違うと、例えばこの感染症の始まりでマスクが手に入らない、ね、マスクみたいな誰でも作るもんはチャイナに任せればいいという付き合い方をしてると、つまり人間生きてる時にまず自分をしっかりさせて人と付き合わないといけない。そうでしょう。自分に自信を持ってないと人と付き合うのもおかしくなる。同じことなんですよ。そうすると僕は安倍さんからの電話を受けた後に、本当は自分なりにもっと考えて、確かに焦点ついてるなと思ったのは、経産省を出したのは自前の資源を持つと発言力は全く変わる、つまり自分に自信が出る。今回の節電ポイントって妙な政策も、いまだに自前資源実用化してないから、ロシアの天然ガスはちょっとしか使ってないのに、その分を補おうと思ったらやっぱり海外に頼むから、海外は見事に日本の足元を見て、日経新聞にもあまり出てこないけど、ものすごい買い叩かれてるんですよ、ね、あるいは売り叩いてるって変な日本語使ってもいいけど、ちょっと値段上げてきてて足元見られて、それですごい苦しくなってるんですよね。自前資源があったら普段はコストかかって使えないものでも、いざとなったら補って使うという準備していれば、外国に支配されることがない。だから安倍さんっていう人はある意味何の専門分野もない人なんですよ。面白い人だと思うのは、大臣もやってないでしょ。やってないですよ。49歳で自由民主党幹事長やって、その後50代の始まりで官房長官やって、普通の省庁の大臣やってないんですよ。だから専門分野がないんです。でもそれを批判されたことが特に最近ないでしょ。なぜかというと、あの人は天才だったと思うんですが、専門分野持たないために、逆にどこがポイントかをこう高いところからいい意味で見られる人で、そうすると日本の蘇るための、日本が今国家の体に成してない、拉致被害者も助けに行けない、エネルギーが全部海外に依存し、食料も、まあ、はっきり言うと7割以上本当は海外に依存し、そうすると国家の役割を果たしてない。大体拉致会社は助けられないだけで国って言えないんですよ。国の役割は国民を守ることだけですから。その本当の原因を安倍さんは
一つは自前資源を使おうとしないこと、そして海外の戦争に勝ったと言い張る国、韓国みたいに嘘であってもその言うことを聞かなきゃいけない外交、そして実は戦争に負けて資源がないことが利権になっている。戦争に負けてんだからアメリカの言うことを聞いても国民は、まあ、文句は多少言っても本当の意味で選挙で抵抗したりしない、ね、そうするとアメリカとくっついていれば高い資源を中東から買うときにアメリカに高い手数料払うのも全部 OK になって、自民党の腐敗は親中派や親韓派よりも本当は親米派から起きている。そのことを見抜いているんで、外交外務省を変えてくれ、資源政策経産省を変えてくれ、そして自由民主党の中を親中派とか親韓派とか簡単に悪者にできる人たちだけじゃなくて、実はアメリカと癒着してる人も含めてこれを打倒してくれと、それが実は6年前にすでに僕に託したことだったというのは6年間議員やってみてそれがよく伝わってきたんですよ。だから昨日の安倍晋三さんはまさか自分が凶弾に倒れると思ってない。さっき中山康秀さんは SP を責めるなとおっしゃって、それは中山さんらしい思いやりです。でも同時に後ろから銃声かどうかわからない大きな音がしたときに安倍さん本人がこうやってマイク握ったまま演説しながら振り返るっていうのはありえないことです。それは SP の役割はあの時はたった一つしかなくて犯人を抑えることじゃないんですよ。犯人を仮に言うと逃げてもいいんですよ。いつか捕まえられる。値打ちがあるのは内閣総理大臣なんですから。あそこで安倍さんを突き飛ばさないといけなかった。理想を言えば醸されることだけど、それができなくても突き飛ばしただけであんな訂正の銃が首に当たったりしません。絶対当たってない。しかもあれ構造的に2発撃てない。そうすると今回日本の正体がさらけ出されたという。実は日本は滅ぶんじゃないかと恐れつつも、そしてテロが心配だから SP 作ったと言いながらも本当は緩み切ってる。なんで緩み切ってるのか、みんながじゃない、日本の政治家が緩み切ってる。要するに選挙で通ればいい、非難されればいい、原発を稼働すると言ったら非難合法になるからそれやらない。福島第一原発の真実を安倍さんも言わない。安倍さんに今回言えって言いましたよね。これはもうご存知の方多いと思って勝手に言っちゃいけないんだけど、福島第一の事故最中の中身を見たのは僕だけですから、専門家はみんな逃げた中で一人だけ逆方向に車を運転して福島第一原発に近づいていったんで、中にいた吉田正夫町長が驚いて、当時僕は内閣の原子力委員会の専門員ですから明治ともに専門家で、一人だけ自分で運転して向かってくる人がいると、ね、分かって中に入れてくれた。正式な許可を出して入れてくれた。そして調べたらチェルノブイリと同じどころか放射線障害で死んだ人がいない。放射線障害で治療を受けた人もいない。どうして4000人以上死んだのか、当時の菅直人総理が無茶な避難をさせて透析を打ち切ったりしたから、そこでバタバタと高齢者を中心に死んでいった。つまりなんとあえて言ったら原子力が原因じゃなくて政治の責任なんです。それを総理時代に僕安倍さんに言ったら、安倍さんはちゃんと話を聞いた上で、確かに専門家で事故中の事故最中の福島第一原発の入ったのはあんただけだから、あんたの言ってることは正しいと思う、他の報告書も見てるけどあなたの言ってる通りだと、でもこれ外に向かって言えない、政治的コストが高すぎる、すなわち選挙に負けてしまう。例えばはっきり言うと、もしも僕が選挙を率いて選挙をやって負けても力みがないから、やっぱり青山ひどいやつだと言われて僕の名誉はダメになるけど僕一人で済む。でも安倍さんが選挙に負けたら、そこにお父さんやおじいちゃんの時代からぶら下がっている利権が全部音を立てて崩れるから、
だからどんなに前に出たいと思っても、美しい日本を作りたいと思っても前に出きれないということを安倍さんは冷静に知ってて、そして自分の広い交友関係の中ではっきり言うと、あの青山の野郎だけが力みがない。多分昨日飛行機でばったり会った時に、安倍さんがあんなにすごい勢いで肩を叩いたっていうのは会って嬉しかったんだと思うんですよ。それもまさか自分がその日に非業の死を遂げるとは思ってなかったと思う。そんな気配は全然ない。僕も全く予感しませんでした。運命を知らず、でも要するに選挙を変えてほしいと。実際6年前に選挙を変えて郵便局に負けて、でもその2位に意味があって、今度は今のところは郵便局もはるかに引き離してるんですよ。これはね、さっき、まあ、他の党もいらっしゃるところでは言えない話、今もスパイはいっぱいいらっしゃるかもしれません。僕はご存知の通り無防備なんて、危機管理するのは他人にする。私はあくまで無防備でいくんです。龍馬さんと同じです。で、龍馬さんは30代初めに暗殺されてるから、僕も本気でいつも覚悟して歩いてます。いつでも来いとね。その上で安倍さんが僕の肩を思いっきり2回高く勢いつけて叩いたっていうのは、この選挙の最中に会いたかったんだね、きっと。それで青山さん6年前に続き、よくもまあ同じことやってるよねと。組織全く使ってないっていうのは、安倍晋三という総理大臣の大きな特徴は、情報機関をこれだけ使った人はいないです。中曽根康弘総理でもここまでできなかった。安倍さんは皆さんご存知の北村茂国家安全保障局長も含めて、いわゆるインテリジェンス、僕の知り合いも含めて情報機関とすごく接触してて、総理終わってからもその付き合いを続けていたんで、今みんなに言った、まあ内緒といえば内緒の話、もうとっくに郵便局あるか引き離して、おそらく1位になる。その1位が、今までの選挙でお話しした、まあ、今日初めて僕の話聞く人もいるかもしれないから言うと、参議院選挙の直前にそれぞれの議員が集めた党員数集計したら、僕はダントツの1位で、2位とは大差がついてる。しかも2位から最下位に至るまで自由民主党全議員の集めた党員というのは、本当は団体とか会社に頼んで集めてる。ごく稀に自由に入ってくる人、ごく少ない。僕と一緒に党員になった方は、ね、自由民主党の議員は自動的に党員ですが、自民党が嫌いっていう人が党費4000円払って入ってくれた人、第1位なのに一人も組織から送ってきた人がいないんです。そしてこの激しい争いになっている参議院選挙でも、組織候補、郵便局だけじゃなくてお医者さん、看護師さん、何もかも全部振り切って1位を独走していると、それ安倍さんは間違いなく正確に知ってます。僕よりずっと知ってる。なんで僕は安倍さんほど知らないか、興味がない。これは皆さん できれば僕とお付き合いいただくんであれば理解してほしいんですが、僕は自分の運命は天に任せてます。私が切り開くのはみんなの運命、国の運命なんです。例えば坂本龍馬さんも土佐藩の武士と言いながら下級武士だった、ね、そういう人だからつながりがなくて、江戸時代の幕府体制のしがらみがなくて、例えば海援隊のような自由に生きる集団を作った。
龍馬さんのことを全部真似するわけじゃないけど、僕は人の真似はしませんので、ただその自立して自由でいる、はっきり言うとリーダーというのはものすごく強いです。守る会が74年に膨れ上がっているのも、僕はどこにも属してない、どことも癒着してないというのも、国会議員の情報をもって知ってるから、だからそういう経験してみたい、自由に動ける集団なんて見たことがない、ね、どんな人でも集団にお願いしてその縛りを受けてるけど一切ない。そして当然僕は寛容ですから、守る会のメンバーに対してああしろこうしろ言わない、全部総会で議論してまとまったことを総理にぶつけていく、そういうふうに生きてみたいと。国会議員も人間なので思うので集まってる。安倍さんから見たらこの6年青山のやってることは面白くてしょうがないわけですよ。それで頑固者の青山も武士に二言はないとか言わないで二期目やるって言ったから、まず安倍さんすごく安心し喜び、そして選挙始まったら他の組織候補、今も組織をずっと回って1位を奪おうとしている人がいらっしゃいます、知ってます。僕は関心ないけど安倍さん調べてて、もうだんだん言っちゃいけないこと言いかけてるけど安倍さんその人が嫌いなんです誰とは言わないよ、選挙妨害になっちゃうから絶対言わないけど、その人が嫌いなのに、僕は民間人の時にその人がいつも僕に電話してくる時期があるんですよ。内閣改造、内閣組閣の時期に電話してきて、ね、まあ改造ですね、安倍政権の、私を大臣にしろと、ね、その人ですよ、安倍さんに言ってくれと毎回言われるんで、僕が私ただの民間人で、あなたは国会議員だから自分で総理に言ってくださいって言ったら、その人はとても頭のいい人ですけど、安倍さんは本当は青山さんの言うことしか聞かない、まあそこまで言われるとしょうがないから安倍さんに電話するでしょ、電話しても電話しても大臣にしてくれない、で最後に安倍さんに、なんでいつもお願いしてるのに大臣にしてあげてくれないんですか、能力は高い人ですよって言ったら、俺さあの人嫌いなんだよって言った。安倍晋三から人の好き嫌い聞いたのはこの1回だけ。僕も意外でしょうが、人の好き嫌いほとんどないです。どんな人でも受け入れますが、安倍さんそれ上行くような寛大な人ですから、嫌いと言われちゃって本人にそれバックできないので、また頑張りましょうしか言えなかった。そしたらその人頭いいから、もう安倍さんを見限って二階さんとくっついた。そしたら大臣になった。で僕何も言えなかったけど、安倍さんが僕に言ったのは、ほらああいう人間なんだよって言った。それで僕が、まあ一人それぞれの野望が、まあ野望を持つ人もいるから、僕と安倍さんは共通してたのは野望がないってことも共通してました、ね、でこれ以上言うとちょっとやばいから、もうすでにやばいんだけど、その人は前回1位になる予定でいっぱい組織をまとめてたんです、ね、努力なさって。そしたら僕が急に公示の2日前に手を挙げて、僕のせいで1位になれなかったと思ってらして、で僕はご本人に違いますよって、あくまで有権者の意思だから、国会議員が1位になりたいとか余計なことを考えるからこうなるんですと、ね、国会議員は人のために死ぬのが仕事なのに、1位になりたいとかとにかく大臣になりたいとかそういうの良くないですと言ったんですよ。この方は今回も僕に、青山さん出ないんでしょ一期で辞めると言ってたよね、予算委員会出てる時に後ろからつつかれてそんなこと言われるんですで、安倍さんはそういうこともみんな知ってて、俺が話したんじゃないと、情報機関の情報でみんな知ってて、それで今僕は1位走ってるんで、
まあ、安倍さんの本音からしたら痛快なんですよ、ね、それでこの選挙戦の終わり、お互いにこの関西入るのは、まあ、安倍さんは東京戻るつもりだったでしょうが、僕は大阪で仕上げと言ってるから最後に会えたねと、もうポンポンと強く叩いたのは、あ、やってくれじゃないか、6年前と同じで今の選挙を壊して、とうとう今度は郵便局打ち負かして、ね、安倍さんの嫌いな人も打ち負かされるかどうかまだ分かりませんよ。本人最後の瞬間まで頑張る人はすごい頑張る人だから、僕はしかし本人知らないと思うけど、僕は評価してるんですよ。人にはそれぞれ生き方があって、あれだけ頑張るんだったらいざという時に力を発揮できるかもしれない。大臣時代は最低でした。でも分からない、人は一回の業績で見ちゃダメ、ね、失敗を糧にすることだってできるから。だからまだ分かりませんが、安倍さんとしては、僕はさっき言わなかったけど、飛行機でお疲れさんと言った時の安倍さんの目は、おい青梅ちゃん、あんた1位だよ、やってくれたな、組織なし、ね、今までの自由民主党の政権の言い方全否定、派閥支援なし、安倍総理や岸田総理の応援演説もなし、一人で自立した主権者集めて、おい、あんた1位だよ、俺が本当に望んだことをあんたやってるんだなというので、あの温厚な、まあ、簡単に言うと普段こう何か強く叩いたり絶対しない人がこうバシバシと分かるでしょ言ってることは。それは僕にすごく伝わりました。ではその後飛行機の端っこで話す時もこんなこと話する必要ないんですよ。もうそれはもう目の色と、あの安倍さんの手の叩きで、ね、分かりましたから、あとは現実に奈良や京都やそういう安倍さんが心配しているところの選挙をどうするか、安倍さんは僕の意見が聞きたかった、ね、そして本当にさっき言いました通り、あの見送った背中でお別れするというのは、実はね、本音言うと僕はまだ現実受けられない、受けれてないところがありますよ。きっとこの選挙の緊張が終わったら晋三さんともう話せない、それはもうなぜかそういう体験が多くて、外務省の僕に協力してくれた和田幸寛って総務課長、僕の携帯にはまだ彼が最後に送ってきたメッセージが残ってて、今回の選挙でついに一言も相手言わなかったけど、海外の同胞140万人、これがほとんど選挙に行くことできない、登録するのに飛行機乗っていかないといけない、同様じゃないんですよ、登録するために飛行機乗っていく、ね、ネットでできるに決まってるじゃないですか。それをやろうとしない外務省に対して、和田さんが大晦日から正月にかけて僕と相談して、三が日終わったらすぐ会って参院選に間に合うようにしましょうね、そこでメッセージを終わってて、そのメッセージ打ち終わって和田幸寛総務課長は布団に入って、そして翌朝起きてこなかった。家族は見に行ったら眼鏡外して横たわってそのまま冷たくなってた、あるいはメタンハイドレートで協力してくれてた新潟大学の福岡博士教授がブータンの人助けに来て、とても体の大きな人で心臓の負担がかかってブータンの山道を行ったり登ったり歩いたりしているうちに心臓が麻痺して亡くなった。その遺体が日本に送られて、新潟で僕は対面した時、物を言わない福岡さんから私の家族を頼むと、女房と子供3人いるんだ、頼むということが無言で伝わってきました。今回の安倍さんはさっきもうあえてお話した通り、宝塚で遊説最中にみんなに戻ってくるって言ったから、安倍さんは違うよ、俺はもう戻れないんだよ、それを言いに僕の内臓まで入って、おい気がつけよと、俺なしでやっていくんだよお前はと、自由民主党の中で当然どくでもないものがうごめく、その時に今までの青山さん通りに俺ができなかったことをやるんだよ、ね、で俺は悔いないんだよ、
だからこっちに出てきて、にっこり笑ってみせて、そして信じられないスピードで遠ざかっていきましたよ。だから、あの6年前の電話から、あるいはもっと若い時に出会って、俺が取り巻きの連中に入らなかった。共同通信の社名で来てるのに、ね、社名は取り巻きに入れってことですから、それしなかった。変な男がいるなと、しかも自分とほぼ同世代だなと思った時、ね、僕はその時は分かんなかった。お坊ちゃんに見えるけど、どっかお坊ちゃんでないものを持ってるなと思った。それなんか病気ですよね。人の痛みが分かるって。あの時から昨日に至るまで、そして本当は安倍さんが魂になってしまった今日に至るまで、全部ずっと続いていることで、それはあえて言うと、この選挙のおかげでみんなと共有できる、講演会ともまた全然意味が、雰囲気がそれぞれ違いますよね。みんなにとっての一票はどれほど尊いものか、これは NHK が言っている一票に託す未来というのと話が逆さまなんですよ。僕は NHK は本当にこれを分かってないと思う。皆さんは一票に託すんじゃないよ、ね、主人公はどこまで行っても皆さんだけなんですよ、はい、安倍晋三さんも僕も代理人に徹してやってるんで、一票に未来を託してしまうんじゃなくて、ね、お互いに連帯しよう、連携しよう、国会議員と有権者じゃなくて同じ日本人として連携しよう、その連携できる相手を探す、ね、その時に組織に言われてるのか、今までの団体に言われてなくて、そういうところに属してていいんですよ。もちろんお仕事上、あるいは生活上でも、自分の一票は自分で判断して決めると、これが日本の誇りなんです。だから今までの6年間や今回の、まあ、投票日までの選挙の在り方を真に評価してくれたのは安倍晋三元総理であり、あるいは今も情報の仕事をしている北村繁さんであり、安倍さんの周りの人は本当に分かってくれてるんですよ。で、そういう意味では安倍さんは役割を終えられて、まあね、突然変なこと言うけど F1 のアイルトンセナって知ってます？変なこと言うようですが、昨日の夜に僕の頭に何度も噛んだのアイルトンセナで、僕は下手くそなレーシングドライバーですけど、セナがイタリアのサーキットで事故死したときに、周りのジャーナリストまで含めて、年取ったセナを見たくなかった、お孫さんの手に引いてるセナなんか見たくなかった、サーキットにいるセナだけ見たかった、だからこれでよかったんだと、大泣きしてなんとかセナの死を受け入れようとしてた。僕はそうは思わないですよ。おじいさんになって孫の手引いてるアイルトンセナ、あの孤独な戦いを強いられた、差別されてブラジル人ドライバーとして差別する側の、ね、フランス人たちにボロクソにやられながら戦ったセナ、それが穏やかな顔になって孫の手引いてるの僕は見たかった、でも年取ったセナは見たくなかったっていうのは分かる。安倍晋三さんが本当におじいさんになってしまって話もよく通じない、そうじゃない、あの素敵な安倍晋三のまま、そして日本に大きなお土産残して、ね、風のように去っていった中尾ちゃんが路上に倒れてる安倍さんのことを思うと胸が張り裂ける、その通りですよ。でもそれも龍馬さんも言ってる、男子たるもの、本当は女子男子関係なく国士たるものは道端の水の中に死んでいる自分をいつも心に置け、その代わりドブの中でも前のめりに死んでいる自分を覚え、それを思ったらやっぱり安倍晋三という人は全てにわたって悔いなくやることをやりきって、そして本当は僕ははっきり感じてます、
前に託したぞ。しかも今回の参院選で果たしてどういう結果が出るか、いろんなことを人が言っても構わない。民主主義のいいところで、例えば何百万票なのか、もうそもそも当選か落選か含めてその結果がものを言う。日本はそういうところは信頼できる国なんで、したがってまあもうお話はこれで終えますけれど、この後23時59分までブログにアップしたり、選挙期間中あんまりできなかったんで、まあでもこの後ルイちゃんのためにインターネットの対談30分やりますが、まあ、最後まで努力をして、そして天命を待って、そして参議院選挙の結果を見て私は今後を決めます。ナイス。です。自由民主党の総裁選挙は2024年9月ともう決まってます。したがってもしも当選して参議院の2期目やるんだったら、2期目6年のことだけ考えるんじゃなくて、前回9月にすでに決心したんです。立たざるを得ない。安倍さんとも話して、そして安倍さんは高市さんに厳しかった、ね、だから安倍さんは去年の9月にある程度僕に期待したところがあった。で僕は高市さんが一度挑戦すべきだと思ったんです。だから譲りました。今度はどなたにも譲らない。そこまであとたった2年です。その2年の間どのような票が支えてくださるかで、党内の力学は変わってきます。力学に打ち勝たないとリーダーになることはできない。はい、もうこれでもむちゃくちゃ言い過ぎだと思います。皆さん、こんなに集まってくださったのは、僕は間違いなく安倍さんが私に託していかれたからだと思ってます。それが維新伝心にみんなに伝わってる気配があって、やっぱ日本人すごいな。同じ国で、ね、アイヌや琉球の方も含めて同じ日本人として一つの国で2000年超えてやってきた。誰が先住民族でもなく同じ日本人としてやってきた。そのために伝わるんですよ、見事に。維新伝心で安倍さんは青山お前に託したんだとみんなが思ってくれて、今日こんなに集まったってことは私はしっかり理解してます。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。サインは本当に必ずありますから、選挙だけは。大体選挙でサイン会してるなんて僕一人です。今ね、東京の八重洲ブックセンターと京都のアバンティで決まってますが、出版社とお話をして、大阪でも、おー、梅田か難波で、梅田は前もやってますからできるように約束します。だからルイちゃんとこ行くまでにグータッチはできるんじゃないかってことでしたから、まあ一旦ここでお別れですけど、また必ず再会できるので、ね、全員とグータッチして
今夜はぐっすり休んでください。はい、ありがとうございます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 。はい、